餌取りしか見えないかな。今は見えるかな。これリッチャーが多いですね。朝すぐ持っていくやつやばいだろ。得意の霞です。いつものサイズ。これはヤマトビですかね。サイズ持って帰ろうか。電子いいです。20センチ近くあるんじゃないこれ。重い。
涼みでしたね今の。久しぶりに親指っちゃう。何かあれ、ちょっとでかいの来たんじゃない？怖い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 。なんか来てるなんか来てるなんか来てる。何あれ、何あれ、結構かかってるしかかってるし、よし、いつに来てるんかい。お前もそこにいる。クソすぎるだろ、やばいだろ。広口沢です。広口沢です。いいところか。面白い。いいサイズのグルクン、でかい、30ぐらいある。やったやったぜ。でかい、見てほら、映ってるか、いいサイズ。
に5回ぐらい笑ってたよ。飲まれぎれ。